高地ファルコンズの千秋です。安藤です。最近さ、外食チェーンがどんどん値上げしとるやん。そうやな。でさ、今後はインドカレー屋がファストフードの覇権を取ると思うよな。なんでな。外食チェーンがさ、このご時世で値上げを続ける裏で、インドカレー屋が何年も前から値段が変わってないんよな。確かにな。それはわかるわ。というのも、すき家が3月の18日の午前の9時からまた牛丼の値上げを行うよね。で、主に、並盛りが、今まで税込み450円やったんが、480円。で、他には特盛りが、830円やったのが、880円って言った感じで、他のサイズも、だいたい20円から50円値上げしとんのね。じわじわ上がっていくな。そう。で、他にも、マクドナルドも3月の12日に、値上げを行っとって、これはハンバーガーとか、チーズバーガーが、20円の値上げ。で、他にサイドメニューのポテトとか、ナゲットとか、他ドリンクもやな。ドリンクもだいたい2、30円値上げしとんのね。ポテト S が190円から200円か。ポテト S ってあれやけどな。シャカシャカっていうかさ、見た限り。紙の袋のやつやろ。そう、ポテト S 買うやつ需要ないと思っとるんやけどさ。ほんまやな。それでもあれで200円やからな。あれ、だって、なんかさ、食おうと思えば一口で食えるようなサイズやろ。っていうイメージやな、俺も。片手で取るような。これあくまでも俺の体感なんやけど、マックのポテトってM でも L でもあんま量変わらん気がするから。確かに容器にあんま違いをな、そう見出せんのあるわな。そう。だから下手したらマックの S と M じゃそんな変わらん気がする。バイトの裁量で変わるやろ、あれ。そう。マクドナルド、しょっちゅう値上げしてないかなんか最近。いや、しとる。去年も値上げしてない。調べたら2024年の1月やから、実際去年値上げしとるんよ。やっぱそうなんや。でもやっぱり、価格の改定の要因として、エネルギーコストとか、人件費の上昇っていう、マックに限らず、謳い文句で挙げとるな。飲食業界は、昔に比べたらさ、値上げで高感じてさ、一食でさ、もう1000円超えるのもザラになってきた気するんよね。そうやな。特にさ、牛丼もそうやけどさ、ラーメン屋なんてさ、もうラーメン一杯1000円超えてきとるからな。いや、それこそ昔はさ、7、800円ぐらいで食えとったもんが、普通に今もう1000円超えるようになってさ、躊躇するもんな。ラーメンとかさ、チェーン店の牛丼とかも、トッピングっていうか、セットとかサラダとかさ、味噌汁、豚汁つけたら普通に1000円近くなって、一食でこんなするんかって思うようになってしまうもんな。そうやな。チェーン店はあれやけど、ラーメン屋なんてさ、ちょっと小綺麗なとこ入ったらさ、普通に1000円超えるわけやん。超える。俺もう、外食で1000円超えるのって当たり前になってきたしさ、日高屋とか神やんな。そう考えると。そう考えるとそうやな。ラーメン500円ぐらいでな、食えるからな。最近ラーメンの券売機でさ、もう1000円札プラス小銭を入れて買うのがさ、躊躇してしまうもんな。左上の一番さ、スタンダードなメニューがさ、900円とか980円とか。そう。それでな、ご飯とかつけたらもう普通に1000円超えるからな。確かに。そう考えると、その一方でインドカレー屋はって感じやな。そう。話が戻るんやけど、インド料理に関しては、マジで値上がりしとるイメージがない。実際は上がっとるかもしれんのやけど、特に俺もさ、インド料理って言ってもよく行くナンのお店があった。チーズナンとか。そこは、ノーマルのカレーで750円なんよね。だから、全然安く感じる。しかも結構量あるしさ、それに、チーズナンを変えて食べても、それでも1000円いかんぐらいだから、で、結構やっぱり腹いっぱいになるよな。いっぱいになるからさ。しかもさ、インドカレー屋ってナンおかわり無料とかさ、ランチやったら食べ放題とかなっとるよな。そう。中には、インドカレー屋の店員がもっと食えみたいな。切らしとったら、勝手に持ってきて、どうぞみたいな感じで。はい。すごい次から次へ付け足してくれるサービス精神わからんけど。確かにな。そんなん、普通にさ、日本の外食チェーンやったら絶対聞いてこやもんな。おかわりしますかとかな。いや、絶対聞いてこん。自分からそう、やらなあかんけど。で、あとさ、セットメニューとかやったら飲み物でな、チャイかラッシーを選べるんやけど、俺はラッシーが好きで、よく飲むんやけど、飲むヨーグルトみたいな感じの味なんやけど、めちゃくちゃ美味しいよ。めっちゃ甘いけどな、あれ。めっちゃ甘いけど、でもちょうどカレーとかチーズナンのいいスパイスになって合うな、やっぱり。っていうくらい、俺もインド料理が好きなんよね。確かに、東京やと、もうほんとな、駅に1個は絶対
インドカレー屋があるっていうレベルで、おー、はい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 。インドカレー屋が増殖しとってさ、日高屋がさ、いわゆるなんか山手線の駅なら必ずあるって言われとるぐらいいっぱいあるんやけど、それ以上にインドカレー屋ってあるんよ。マイナーな駅でもあるんよな。実際調査しとるデータがあって、例えば、国内のチェーン店やと、松屋やったら977店舗。で、ドトールが1069店舗。で、ココイチが1238店舗。これ2022年の集計なんやけど、ただ、インドカレー屋は、ほとんどが個人経営なんやけど、もう2000件以上あるって言われとんのよ。ココイチの1200ぐらいなのに、そんなにインドカレー屋ある？それは知らんだわ。そう、チェーン店、中にはあるかもしれんけどさ、ほとんど個人経営やから、値段がいくらぐらいっていう確たるものはわからんのやけど、確かにどこに行っても、だいたい1000円以下で食えるよな、カレー。で、やっぱ、あと謎なんがさ、やっぱそんだけあるとさ、中にはガラガラの店もあるやん。うん。もう全く客入ってない。それでもさ、潰れずに細々とすごい長くやってるよな。確かにな。でも東京にさ、もう7年とか住んどんのやけど、確かにずっとあるわ。初めて来た時からあるカレー屋が未だにあって値段が変わってねっていうことはあるな。で、考えてみたんやけど、なんで値段が上がらんのかなっていうのが、多分いくつかあると思うんやけど、まず、外国人が食べに来やんからっていうのがあると思うんよ。あ、なるほどね。だからラーメン屋とか、牛丼屋もそうやけどさ、外国人、インバウンドのさ、訪日外国人が食べに来るとさ、やっぱ値段上がるやん。上がる上がる。人が殺到するとさ、需要があればそんだけ値段が上がっていくから。でも、インドカレー屋にわざわざ入る外国人はおらんのよ。いや、おらんな。その観光で来た人は絶対確入らんやん。かに。だって、インドカレー屋ってもう今や世界中にあるからさ、うんうんうん。味もほぼ変わらんし。わざわざ日本でっていうのはないか。だから、値段上げても誰も食べに来やんっていうのもあるし、あと、インドカレー屋で働いてる人らって人件費がほとんどかかってないっていう噂がある。確たるデータはないんやけど、調べてくると、いろんなそういう記事があって、インドカレー屋に行くとさ、ガラガラやのに店員結構おるっていうことない？あるある。インド人っぽい人たち。あの人たちってインド人じゃないんよ。らしいね。いや、俺も調べて驚愕やったんやけど。あの人たちって、インド人もちょっとおると思うんやけど、中にはな、ほとんどがネパール人らしくて、はいはい。ネパールかバングラデシュらしいんよ。その人らがインド料理、インドカレーって歌って店を出しとるんやんな。そうそう。だから、これ聞いとる人で、近くにインド料理のインドカレーの店がある人は行ってみてほしいんやけど、よく見たら壁にネパールの地図とか飾ってあるんよ。はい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 。そういう店はネパール人がやってる店なの。在留ネパール人で今20万人ぐらいおるらしいからな。ああ、そんなおるんや。で、そのほとんどがカレービジネス。うん。カレーをビジネスでやっとる。って言われとるよな、でもな。だからそう考えたら2000件近くあってもおかしくはないんかな。で、あの人たちはみんな同じところで、なんか寮みたいな感じで共同生活しとって、カレー屋で働くために日本に来とって来日しとるから、で、カレー屋で働くっていう前提で来やんと、在留ビザが得られんから、本当に働きたいのかわからんけど、働かざるを得やんみたいな感じだと。で、結構低賃金で雇われとるみたいなの。中には、もう月10万円ぐらいで働いとるっていう話もあって、寮の家賃とかはほぼかからんけど、だから衣食住付きで給料10万ぐらいで働いとるっていう話なんやな。三つ目の理由が、カレー屋がカレー屋以外で稼いどるっていう話があって、はいはい。日本の在留ビザを取りたい人に、斡旋しとって、カレー屋が。ああ、ブローカーみたいな。はいはい。そうそう。で、その仲介手数料で100万から200万円ぐらい取って、で、ネパール人を、どんどん日本に呼んでくるっていうビジネス。はいはい。だから、カレー屋でめちゃくちゃ儲かってなくても、やっていけるっていうビジネスモデルになってるみたいな。そういうからくりができとるんやね。うちの近くのカレー屋は、カレー屋をやる傍ら、なんかインド食材のスーパーみたいなのもやっとって、小さい商店みたいな。多分そういうところが、その他のインド料理屋とかに商品を卸しとって、だからそのスーパーもなんか果物とか野菜とか売っとんだけどめっちゃ安い。普通のスーパーよりも全然安く売っとったりする。そうなんや。どっから仕入れとんかわからんけど。じゃあそういういろんな要因がうまく噛み合って、まだインドカレーは息を長くできとるんや。長くやっとるどころかもうどんどん流行ってっとるみたいよ。増えとって、実際に日本にある外国人の日本語学校とかも、ネパール人がどんどん増えとるらしくて。そうなんや。2014年にはネパール人の生徒って6校で28人やったんやけど、24年では全19校に273人が在籍しとるとか。10倍ぐらいやっとるんや。みたいやな。で、インド人がやってるカレー屋もあるんよ。そういう店って大体、南インドカレーを名乗っとんだけど、そういう店って、
高いんよ。ああ、やっぱちゃんとしとるんや。本当のインドカレーを出してる店って高くって、それこそカレー一食で1500円ぐらいしたりするから、本当普通のちょっとお高めの外食、レストランみたいな感じなんやけどな。だから本当にインドカレー食べたい人はそういうところに行った方がいいと思うんやけど。でも俺らネパール人のインドカレーも十分美味しいけどな。うん。まあ、日本人向けにアレンジされたカレーなんやけど、あれは。そう。マジで、インドカレー料理、あんま嫌いって言う人聞いたことないからな。で、俺ココイチより好きやもん。インドカレーの。嘘。まあ、ただその、インドカレー屋のさ、ちょっと俺もネックなとこがあった。先も言ったけど、すげえ店員がフレンドリーなよね。はい。だからさ、前、店で店員に認知されてると行きづらいっていうのも話したことあるけど。そういう動画を撮ったな。顔を覚えられると行きづらくなるっていう。まあ、その動画をまた見てほしいけど。そうそう。もう俺が行っとる何の店は常連なんよな、俺。だからもう、店員顔見知りで、ポイントカードとか忘れたら、なんか代わりにつけとくよとか言って、で、レシートに反抗して、月来た時にサービスでもう一個押してもらえるとか、そういう関係なんやけど、でも、日本の店ではもう二度と来たくないレベルなんやけど、その店は全然認知されてもいいやっていう感じで、全然通えるな。ああ、なんかわかるな、それは。俺もな、確かに近所のインドカレー屋、一時よく行っとってさ、俺インドカレー屋でいつもガパオライス食っとったんやけど、はいはい。普通に今日もガパオライスって聞かれたりして、おそう。で、近くの銭湯でたまに会うんよ。そのインドカレー屋の店主と。店員とで、そこで普通に挨拶するぐらいの仲なんやけど、俺。サウナで会って、こんにちは、みたいな。ぐらいだけど別に嫌な気はせんな。全然また行きたいと思うし。もう入店した時点で、もう話しかけてくれるレベルやけど、サービス精神っていうかな、すげえフレンドリーなよね。確かにな。なんか違うんやろうな。ビジネスライクじゃないんやろうな、多分な。多分な。だから、インドカレーのさ、値段が変わらん中、周りが上がっていくから値段が逆転したっていう話やん。要は。それってインドカレーだけじゃなくってさ、街のさ、中国人とか台湾人がやってるような中華料理屋も結構その傾向あるような、でも。そうやな。だから、どっちかって言ったら、日本食以外のお店っていうくくりかな。だから。はいはい。和食とかラーメンとか、あと洋食とかも値段がどんどん上がってってるけど、元から値段が変わってないようなインドカレーとか、中華料理は断然な、安いからな。コスパがいいから。まあ、客層もな、どの層をターゲットにしとるかって、やっぱり変わってくるからな。確かにな。もう外食するっつったら俺ほとんどもうインドカレー屋になっとるからな、最近。めっちゃハマってますやん。ラーメン屋全然いかんくなったな。いや、俺もいかんくなった。ハマっとるっていうか、選択肢がさ、コスパをやっぱ考えてしまうとな、一人で行くとかだったらさ、コスパ重視やん。うん、確かに。デートとかな、友達と行くっつったらそこまでな、値段ばっか気にしてはないけど、一人で行くっつったらな。まあ一人で行く分にはな。安ければ安い方がいいから、もう、インドカレー屋ばっかり行ってしまっとんな。まあ正直俺もカレーはココイチが一番好きで、よく行くんやけど、まあココイチも今値上がりで、もう一つトッピングしたら普通に1000円超えるし、二つトッピングしたらもう1500円ぐらいになるから、正直、って感じだよね。ココイチってもともと高いよな、でも。そうやな。でも俺らが学生の頃は全然食えたレベルじゃない。確かにな。まあ、どんどん値段上がっとるか、ココイチも。ファストフードに求める安さとうまさと速さがインドカレー屋にはあるんよな。ああ、そうやな。要約するとそういう結論に至るよな。インドカレー屋って結構出てくるのも早いんよな。まあ、ナンは多分生地こねて焼いとると思うんやけど、まあ、カレーは多分出来上がっとるやつ持っとるだけやからな。で、あと、インドカレー屋ってさ、カレーだけじゃないやん、あるの。ない。うん。店にもよるけどさ、カレーとビリヤニと、あと、店によるとカレーうどんがあったりとか、あとタイ料理、ベトナム料理がある店とかもあるんよ。はいはい。インド人じゃないからさ、別にそこにこだわりはないかもしれないけど。確かにこだわりはないやろな。エスニック料理っていうんかな。俺はインドカレー屋に行って、そのカレー以外のさ、ガパオライスとかフォーとか食べることも結構あるんやけど。はいはい。うまいよな、でも。まあそれでも、そうそう。大体思っとったものが来るから、だからちょうどいいよね。大外れはないっていうか。確かにな。しかも、量も結構多いし、思っとるより多いし、大体な、ご飯も結構無料でおかわりできたりするからな。サービス精神が。そう。だから良くも悪くも日本の文化、企業に染まってないから、店独自の基準でまかないしてくれるから、日本企業が介入せん方がいい面もあるわな。確かにな。これが日本の店やったら絶対もうおかわりなんか絶対金取れる。その人件費が安いのは強いよな。そう。あと、これは打足やけどさ、インドカレー屋のサラダにさ、かかっとるオレンジ色のドレッシングあるやん。ある。あれってインドカレー屋でしか見やんよな。確かにな。オレンジ色のやつ。あれ、謎やな。
あれ何の味なんか全然わからんけど、まあ、うまいけど。謎やな。でも、自分からそういう探してまで取り寄せて食べたいってほどでもないよね。あ、そうやな。出されたそのインド料理で合うからちょうど食べるから、その都度、うまいなってなるけど、わからんから、自分から求めに行かんのよね。聞くほどでもないし。あれ絶対さ、インドカレー屋でサラダ食っとる人の9割9分がさ、何のドレッシングか分からずに食っとるわ。わかるわ、それ。でもあれ調べるとな、謎のドレッシングな、販売しとる会社があるらしいよ。あ、そうなんや。謎ドレッシングとかいう名前で売っとるみたい。やっぱ謎なんや、そこは。人参と玉ねぎとかからできとるっていう。人参風味あるな。わかるわ。で、ちょっと味濃いし。でもさ、俺らみたいなさ、まあ俺らがこうやってさ、インドカレー屋にばっかり行くようになっとるってことは世間も絶対そうないからさ、マジで派遣取るんちゃうかな、インドカレー屋が。このままで行くんやったら。取るな。ちょっと認知度がな、増えたら、もう本当にブームっていうかさ、来ると思うで。田舎にもあるもんな、今って。あるある。ちょっと、店構えがさ、若干怪しいっていうかさ、なかなか行くの抵抗ある感じはあるんよ。怪しい。そうそう。初見入りにくいのはあるかもしれない。特にさ。ガラガラでインド人みたいな、ネパール人が中でな、おるだけみたいな。だから女性同士やったら絶対行きづらいよな。ああ、確かにな。初見の店だと考えたら。まあ女性エスニック料理好きな人多いけどな。また入りにくいのは確かに入りにくい。なんか結構照明も薄暗いからなぜか。まあ、節電しとんかもしれんけど。わかるわ。昼間なのにちょっと店内ちょっと薄暗いとかあるからな。いや、でもマジで今後こう、インド料理が爆発的に流行ると、この流れに便乗して、インド料理側もちょっと値上げする可能性が出てくるから、今安く食えるのは今だけかもしれんから、ぜひこのチャンネルでインド料理興味持った人は、今のうちに食っといた方がいいってことを今日は伝えたいな。大体あるしな、どこでも。何店舗か回って、で、自分のちょっとお気に入りの店を開拓するのが一番いいと思うな。ああ、そうやな。店によってそう、こだわりとかも違ってくるから。で、全部楽しみがあるからな、それぞれに。正直味は、まあ俺が味音痴なんもあるけど、そんな味は変わらんと思うんやけど、ナンのその食感とか、あと店員のやっぱな、愛嬌とかが変わってくるから。だから、いろんなとこ行ってな、ちょっと試してみてほしいよ。きっとハマるところがあると思うわ。いや、それは言えとるな。そんな感じで、今日は今後インドカレー屋がファーストフードの覇権を取ると思う件について話してみました。ありがとうございます。ありがとうございます。このチャンネルではこんな感じで普段気になった出来事やニュースを雑談形式で配信しています。どのチャンネルかわからなく前にチャンネル登録とまた高評価の方お願いします。あと個人的に蒸されたいっていうブログを運営してて週に1回更新してるので読んでくれたら嬉しいです。